んにちは、アゴヒゲバイクチャンネルです。突然ですが皆さん、バイクに乗ってて困ることって言ったら何ですかね。暑い、寒い、ガス欠、いろいろありますけど、私一番困るのはね、急な雨なんですよね。というわけで今日はこちら、アイロンジャスさんの防水バッグですね。こちらをご紹介していきたいと思います。案件です。バイク用の防水バッグと一口に言ってもですね、いろんな種類があるわけなんですけど、まあこちらのバッグに関して言うと、まずコスパが最強ですね。デザインもね、非常にシンプルで質感がいいということで、まあこの動画ではこちらの防水バッグの詳細をご紹介していきたいなと思います。他のバッグとね、どういった点が違うかっていうのも、まあ含めてお話ししていこうかなと思います。まあ Amazon でね、検索すると防水バッグいろいろ出てくるんですけど、まあ実際どれ買ったらいいかよくわかんないという方も多いと思うので、そういった方の参考になればいいかなと思います。ぜひ最後までご覧ください。では行ってみましょう。今日のラインナップこんな感じですね。ドンと、まあ概要と、まあ実際使ってみた感想ですかね。最後にいい点悪い点をまとめてお話しようかなと思います。まず概要なんですけど、ホームページのリンクを概要欄に貼っておくので、まあ、細かいところはそちらを見ていただくとして、まずサイズのラインナップなんですけど、30リッター、50リッター、70リッターの、20リットル刻みで出ています。で、色のサイズ展開は、これ Amazon だとね、ハースカラー中心に4色ぐらいの展開になってるんですけど、メーカーのホームページから購入すると、倍の8色、展開されてますね。まあ、黄色だったり赤だったりっていう結構ビビッドなカラーも出てたりします。ちなみに私いただいたのは、ブラックですね。で、気になるお値段なんですけど、30リットルが5500円。そこからまあ1000円刻みでこう上がっていく感じなんですが、でね、よくね、これタイムセールとかで割引になっているので、私見た限りだと一番安い時で4500円前後ですかね、30リットルが。なのでね、まあ他の製品と比較しても、まあ、若干安いかなという感じですかね。で、30リッター、50リッター、70リッターのサイズはこちらの、まあ、一覧でボンと見ていただくとして、30リッターと50リットルはね、まあ、見た感じでそんな変わんないのかなって感じですね。高さが増えると。で、70リットルになるとボンと横幅が出てくるので、まあ、あとの取り付けのところでもお話しますけど、70リットルはね、相当でかいかなっていう感じはしますね。で、こちらの素材なんですけど、500デニールの PVC ですね。ポリ塩化ビニルになってます。で、生地の厚みは、まあ、なかなかのしっかりした生地。なんていうのかな、ペラペラに薄い感じは全くしなくてですね。まあ、程よい、しなやかさと硬さがある、バッグかなという感じですかね。表面がね、こうマット処理されているのかな。なので、なんか変な安っぽさがなくてね、質感は結構いいかなという気はします。で、続いてバッグ本体になるんですけど、形状としては、でっかい荷室が一つ、まあ、メインの大きい荷室があって、外側と内側にそれぞれポケットが一つずつついてますと。で、外側の方は、メッシュ状の、ポケットになっていて、で、内側の方はね、A4 サイズぐらいですかね、になってます。どっちのポケットもね、厚みがそんなにないので、まあなんか物を入れるというよりは、この付属のアタッチメントとかね、ベルト関係を入れるのに使う感じですかね。まあこれ実際にパッキングした例ですけど、メインの荷室の方は30リットルのものでも長辺方向が50センチくらいあるので、ちょっとした長物をね、入れたりできるので、三脚とかね、その撮影機材一式はもちろんなんですけど、それプラスアウトドア用のチェアだったりっていうのも、持ち運びができますね。なのでね、30リットルでもね、普通にまあ一泊に200ぐらいのツーリング旅行であれば、これ一つで事足りるかなという感じはします。キャンプとか行く人はね、50リットルぐらいの容量欲しいかなとは思いますね。で、口の閉じ方は、これ止水ファスナーとかではなくて、こうくるくる巻いて、止めるタイプですね。まあ、3回4回折り返して、端っこバックルで止めるという形ですね。で、本体の方には取っ手とあとショルダーストラップがそれぞれついてるので、まあ持ち運びには苦労しないかなというのと、あのストラップの留め付け具だったり、あとはモールシステムもついてるので、あのまあカラビナみたいのでね、外付けにジャラジャラあの物を付けられるというので、まあ単体の使い勝手も結構いいかなと思います。で、気になる防水性能なんですけど、まあ、これ素材と、あとはその止め方も相まって、まあ、全く、水濡れの心配はないですね。で、エア抜き用の、そのバルブみたいのもついてるんですけど、まあ、私使っ
ってた限りはそこから水が入ってくるってことはなかったかな。本体への取り付け方なんですけど、ベルトで、止める形になってます、片側ループで片側バックルタイプのストラップ4本付属してますので、まあ、こちらで、バイクの方に止めていくと、まあ、この手のストラップって基本的にどのバイクでも付けられるんですけど、まあ、一部車種とはねちょっと相性悪かったりするので、購入検討される場合はどこにねストラップ付けられるかっていうのは考えてから購入した方がいいかなと思います。でバックの方にはメスのバックルとは別にオスのバックル4つ付いてて、でこれ何に使うかっていうとメスのストラップが付いてくるので、それを使うとねカバンの上にさらに、カバンを乗せられると 70+50 の合わせ技みたいのができるようになっていると、要はまあ拡張性がね非常に高いということですね。で取り付けに関しては4本ストラップでこう止めるんですけど、しっかりと止めておけば生地自体も若干マットがかっているのでこう滑りやすいとかね、そういう心配は特にないですね。前後にずれてくるっていうこともないですね。で一点問題なのは、まあ問題っつうのかな、まあ一点あるのはさっき言った横幅なんですけど、これボンネビルのシートが大きいとこでだいたい30センチ弱、このカバンが30リットルで50センチで、まあ画像見ていただくとこんな感じで、まあ両端がねこう若干こう垂れ下がる感じではあるんですけど、1個サイズ上がって50リットルでも幅55センチなんでね、まあそこまでは許容範囲かなと思うんですけど、70リットルになると横幅急にドーンとね70センチぐらいになるのかな。なのでシートだけだと余る感じがすると思いますね。まあそうそう70リットルって使うことないかもしれないんですけど、まあ、もし取り付けるんであればサイドパニアですかね、あれでちょっと両端をサポートしてあげるって形にしないとバックの方がねはみ出る量でかくなるので、ちょっと固定に不安があるかなって感じがしますね。で最後、いいところと悪いところをですねお話ししていこうかなと思うんですけど、まずいいところはね、コスパがいいですよね。コスパの割に質感が高いなと思いますね。変な安っぽさがないっていうのと、あとは装飾品というかね、あんまりこうごちゃごちゃしたデザインではないので、すっきりシンプルにまとまってて、まあ見た目でね質感がいいかなと思いますね。 PVC でいいところは、私防水バッグでそのクリーガーのね R22 とかあと10リットルのねシートバッグみたいの使ってますけど、あれってねあれ二重構造になっていて、まあ内側は確かに防水性能あるんですけど、外側はナイロン素材なんで、まあ、濡れるとね水吸うんですよ。でその点こちらのアイロンジアスの、防水バッグに関しては水をそもそもこう吸わない素材になっているので、まあ、もし万が一雨に濡れてもねこう拭き取りやすいっていうのと、あとはね、まあ、汚れがついてもね結構落としやすいんですよね。まあ、バイクはもちろんなんですけど、そのままアウトドアに、使えそうな素材になってますね。というかね、まあ、デザイン的にも全然普段使いしても問題ないと思いますね。まあ、バッグとしてのねその完成度というか使い勝手がそもそもいいかなという感じがします。まあそれだけ使い勝手とね質感がいいにもかかわらず、値段がね 4,000〜5,000円で買えるというところで、まあ有名メーカーでねヘンリー・ビギンズで防水バッグ出てますけど、30リットルでねちょっとバックパックタイプなんですよね。私は結構でかいバッグに関してはそのシートにつけちゃいたいなっていう思いがあるので、まあバッグとしてはこちらのねこのアイロンジャスさんのものの方が使い勝手というか、ツーリングに関してはこっちの方がいいのかなという感じがしてますね。続いて気になるところなんですけど、大きくね、全然これダメじゃんっていうのはもちろんないんですが、私気になるのは2点かな。あと1個はね、鍵が付けられない。例えばちょっとコンビニ行きますとかね、食事しますとかいう時に、そのでかいバッグね、そんないちいち持ってきたくないじゃないですか。なので、まあ、バイクにつけて駐車場に置きっぱなしにしたいんですけど、まあ、その時にね、鍵をつけたいな。ファスナー構造じゃないね、まあ、締め方なので、ちょっとね、鍵がそもそもつけづらいっていうところはあるんですよね。まあ、バックルのね、ところに、まあ、工夫してつけるっていう手はあるんですけど、まあ、ちょっとこれ最初から、メーカーの方で工夫して、なんかうまいことね、鍵をつけられるようにしておいてもらえるとよかったかなという気がします。まあ、そこが1点かな。で、もう1点は、まあ、使い勝手というか、まあ、これ個人的な、すっごい細かいところなんですけど、
あのバックルの素材とあとベルトの素材がね、まあ、若干安っぽいかなっていう感じはするんですよね。そのまあもちろんね100均とかで売ってるようなああいうペラペラな素材ではないんですけど、ちょっとね腰が少し足りないかなっていう感じがしてて、いささかの不安があるような気がする。まあ値段なりなのかな、まあ、もう少しね質感いいと全体的な満足感が高かったかなという気がしてます。あの総合的に見て非常に使い勝手のいいバッグではあるので、まあ防水バッグなんか欲しいなと、手頃な価格で欲しいなという方には非常におすすめできるバッグかなと思います。はい、というわけでアイロンジャスさんの、防水バッグですね、ご紹介しました。最後までご視聴いただきありがとうございました。また今後もこういった形で、グッズ紹介だったりあとは試乗動画なんかを出していくので、よろしければチャンネル登録をお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。